はい、皆さんこんにちは、赤山道士と申します。今回はこの風雷の試練6とくろ島探検録というゲームをね、実況してきたなと思うんですけど、まあオープニングからまあ男女に行くまでに20分以上の時間があったので、できたので、まあちょっと長いということで、ちょっとここからダンジョン編に行きたいなと思います。どっちが先かわかりませんがね。はい。まあ、とりあえず、じゃあ、いきなり行ってみましょう。もう完全に初見なんで。想像の芸裏に行けるようになった。ほう。行き先はダンジョンや街の情報を確認できます。はい。いくつもの区間に分かれていて、区間ごとの情報が表示されています。その区間のクリアレベルを集計、した情報。クリア率、クリア回数を集計した、情報です。自分は、自分の、まあ、そうです。だから、ああ、そういうことですね。じゃあ、行きましょうか。で、まあ、その最初のオープニングの言ったんですけど、完全に初見です。なんで、変な、まあ、プレイをするかもしれませんが、優しい気持ちでお願いします。はい。こういうことですね。しっかり考え行動しましょう。これは、地の恵みの、はい。だから、あ、いや、立て。はいはい。で、こういうことですね。おーとととととと。HP が、そうです。薬草なる前にと。はい。で、おにぎり。大きいおにぎり、やった。誰あれ風雷の風か。鳥かい、ちょっと待って。だって、そう、まあ、全部いるな。かな、あ、でもあれ。どうしよう。なんか僕が見たやつは、杖は分かんなかったっぽい気がするんですけど、もう悲しまりは悲しまりって出てるんだな。おう。睡眠薬。お、よし。これはさっきの人か。なんか交換したいな、せっかくやし。ただ、じゃあせっかくなんで、睡眠のやつを。なにこれ。振っても魔法弾は出ず、目の前の、あ、壁。攻撃する声壊すことができる。よくわかりません。お。あ、やばい。オッケー。で、お、ラッキー。お、金って。これは、詳細。おお。お、じゃあ、やった。お金を拾いやすくなるって書いてあった。書いてあったよね。通常より多少重さがギターを落としやすくなる。目尻がすごく上がる。サビの罠などの、強化値が下がらない。やったぜ。おお、なんかスタートいいんじゃん。えい。あ、ほうほうほう。まあ、で、これね、サンゴ、ああ、未選別と呼びます。ああ、まあ、これも何かの縁ということで。さあ、問題は、舌取ってやねんな。だから、僕、個人的に、腕輪の種類全くわかんないんで、取ってやるな、今更ですか。あ、やばい、今あぶね、今 HP5 やった。どこだ。あ、えい、やばい。空腹、まあおにぎり2つあるから、まあそこまであれはないかなと思うんですが、こんなもんか。あ、奥に1個あるか。
あ、一緒か。よいしょ。じゃあ、行きましょうか。お、なんか順調順調。B、あ、Y ボタン、移動ボタン。遊び方から確認できます。はい。あ、こうか。よし、よし。え、待ってください。いやー、成長したなー。さあ、ルビー。正直、ルビーの指輪が、どうなんかよくわかってないんですが。あれ。で、こうやね。よしよしよし。あ、やばい。さっき。あ、やばい、もうプレイ。チンタラ。お金すごい手に入るな。まあ、木の、あ、やばい、ストップ。やばい。やばい。まあこんなもんっていうことでお願いします。やっべまあいいか、逆に言うと初心者っぽいからいっか。そうですね、個人的に、個人的なこと言うと、一回死んだらって思ったんやけど、さすがに終われない。さすがに終われないということで頑張ろう。もい見切り。おう。よし。あれ、あ、やばい。よし。素早さそうとギタン。いやー。いやー。あ、パワーアップってことは、一時的か。オッケーオッケー。オッケーオッケー。オッケで、とりあえず敵はね、全部倒したいタイプなんですけど、お、復活！よし、よし。じゃあ、あとは武器とかが手に入れば、ちょっと楽になるんじゃないかと。結局、あれ、ルビーのやつ何だろうな。あー、よし。じゃあ行きましょうか。あ、爆睡。よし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 。で、あ、壺。傾いた壺。こういう時は、オスがあったら、復活、全部いるな。いらんやつがありゃいいんやけどな。なんか、入れて変化したら変化の壺とかっていうのがあるんですね。さあ、壺の。なんか、ギターの方っていうの終わったよね、確か。よし。よし、チキン。はい、えい！あ、こいつ。ちょっと待ってください。いや、復活があるから一応行っちゃいいんやけど、すげえもったいないな。まあまあこんな。すごいな。
炎上しなかったらいいんやけど。よし、ちょっと武器がないんだよね今更だけど。お、真空機、あ、待ってください。オッケー、やめよ、復活使って死んだらもう笑えないんです。あと武器欲しいです。あう、いやー、なんか持久してた時になんかコツとか掴んでたつもりだったんやけど、あれですね、あのやっぱ実際にやると、よしよし、今危なかったね。あってください、やってください、待ってください。え、誰この人、待って待って、真空切りってさ、ちょっと待って、ここで真空切りやっちゃう、よしよし、オッケー。こんだけ緊張感増すゲームだったな、思ったより奥深いな。これ何、デブータの石、何これ。おお、遠距離か。薬草やった。あれ、あ、どっかにいるの、ちなみにこれの場合は。自己ベストは更新できそうかな。あ、あら、待ってください。こんな時こそデブタの石を。よし、道具寄せ、おお。こ、彼も。よし、特に何もなかったけど、まあいいや。よし、自己ベスト。山井の里。あ、なんか、次進めばよかったんや。アホなことしたな。そして今、あ、ちょっと失礼。リモコンが。どうだ、リモコン。あった。あれじゃ、あれでね。まあいいけど、誰もいなかった色。で、そっか。赤い品覚えていないんだっけ。そうなんですよ。前に来た時は本当に誰もいなかったんだぜ、ここ。でもまあ、いっか。人がいるなら助かるな。お店とかあるかもしれないし。ちょっと見て回ろうぜ。じゃあ。あ、はい、風来人です。里の共同売店。里のみんながご飯食べれるように、こうして働いているんだよ。あ、刀がある。あ、欲しいな。よし、刀を買ったので、装備して、これ何？何もない。たまに武器とか、はい。あ、プラス1とかプラス2。あ、なんかあったあったあった。評価値が高いほ、多いほど武器の強さがパワー。ガジュアル来たればさらに強化することができる。はいはい。マジで、あ、そうか、言ってた。あったな。はい。そうですよね。あれ、お、そんな
して見た、あの見た見た。はじめ正体がうすうすわかる道具なら、はいはい。あ、飛び物です。見てない。え、なんで？え、マジで？これは何？あ、ごめん。あ、鍛冶屋か。はい。あ、くそ。まあ、よし。まあ、こんなもんかね。何これ。何や、錠前に閉ざされている。おな、あ、君か。ということで、まあ、行きましょうか。感じるか、赤石。見られてる誰に？視聴者には見られたい。いいんだ、いいんだ。てか、先言ってたやつやん、なんだっけ、なんか悪いやつ。おー、新柄さん周辺の情報書き込んだ。おー。Y で地図を見渡して、はい。で、じゃあ行きましょうか。てか、幽霊のやつはみんながやられてるって言ってるってことは、難しく、忍者いました。忍者いましたけど、逃げる？そうだよ、絶対、だって、階段つく前にやれるもんな。えい！駆け抜い？なになになに？駆け抜いは何？どういう罠でした？あ、動けないのかい。じゃあ戦うしかないのかい。とりあえずデブータやって、やっと、あ、弱いじゃん。あ、そういうこと。ちょっと来すぎじゃない。あ、識別あった。あって、だから普通のモンスターっていうことですね。よしよし。オッケーオッケー。トンネル。これか。魔法弾当たった壁を10マスまで掘れる。おお。オッケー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 。おい、困った時。オッケーオッケーオッケー。いた。すいません、ちょっと作り当たった。おう、こ、あー、買い物盗めないですけど、そんな初心者でそれをする勇気はない。あ、何これ。あ、あ、そういうことね。これは木槌詳細。あーあー、そういうことか。足決めそうしな。これ何？レクバの？これは。クイズ、あ、じゃ、間違えた。はいはい。お、識別多いな。あ、復活しな。わ、絶対高いな。高いってことはいいやつやな。識別多いな。なんかないかな。なんかいらんやつ。いらんやつっていうかな。何がいらんやつか分かれへんからな。とりあえず、識別、一個あるから、これで、保存！
って何だったっけ。ああそういうことか。じゃあ買いますか。あ、復活後で買おうと思って。待ってください待ってください。爆睡でやって逃げよう。やばい、アホなことしてしまった。待ってください。え、こいつ何？なんだろうね、もうダメかもしれない。とりあえず よしあ、でも福々度がちょっと、よし、行こう。何あの赤いやつ。大部屋、あ、大部屋って、あれか。オッケー。大部屋って、まあそっか、壁とかなくすものだけ横にあり。待ってください。用途構えて強いやつじゃないよ。オッケー。用途構えてたし、構えたってさ、めっちゃいいやん。ちょっと、おー、すごい。やった、しかもプラス、うわ、やったぜ。さあ、ここは慎重に行かなきゃいけないんじゃないか、誰ですか、あなたは。ほい。うわー、欲しい。ただ何か教えてくれへんねんな。オスがない。だから。オッケー、めっちゃ強い。そうか。まあ、やばくなったらって思ってはいるが。どこだ？ここどこだ？もうちょいレベル上げしたかったけども、戻るか。戻りますか？あ、戻るんですか？行きますか？新柄山の山頂まで、頂上まで来たみたいだな。お、結構見晴らしがいい。結構なんだ。お、あ、結構めっちゃいいやん。ジャトーさんだ。はい。あそこまでジャガクと戦ったんだぜ。すごいよね。俺もうレベル3、3回で1回死んだのに。はい。うわぁ、まだまだやな。ま、気長に行こうぜと。ここに何？なんもない。あ、誰？いろんな旅人や冒険者が生き生きしているのね。物々交換を持ち帰る人は商売してくれる人。ただに何かをしてくれる人。世の中。絶対なんか嫌な予感がする。なんもないよね。嫌な予感がする。多分やけどさ、騙す人もおるやろ。なんで？何？そっ
誰が、なんで、何が燃えた、なんで、え、誰かが燃やしている。3割バッター、あ、先5割バッターってことだもんな。で、あ、ご飯食べるか。オッケー。何、あー、やばい、おにぎりあった。焼きおにぎり、あ、先焼いたからかっていうことか。おお、あ、1B40、あ、お得。あ、デブーダで OK、 OK、 よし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 、あ、今のところ順調な気がする、したい、思いたい。何これ、ん、だと思ったよ。あれはこれどうすんの。あ、こういう時こそじゃない。だからここら辺で道具屋セットやったら、制度を、つまり俺が今手に入れたのは、お、めっちゃいい、お、強さすごい、すげえって言ってる、四角押すってことは、多分これあれか、背中、だからこの時に名付けで、せーなーか、よし、何も思いつかなかった。あ、これつけとこう、意味はないが、よし、これはちょっとすごい感じになるんじゃないですか。い、燃やさないでほしいです。ただ防御力はちょっと嫌ですが、デビル上げめっちゃしたいタイプやねんけどな。 OK、 あ、デブだ。 OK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 、ここでデブーダを投げまして、避けられまして、 OK 危な、なぜかすごい大きい、ちょ、怖いな。これ、オッケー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 。ちょ、防御力はちょっと心細いです。これ、だってそうやな、ルビーなんか上は的なやつもないしな。で、デビル上げしようとしたら間違いなくやられるかなって思うし。あぶら、よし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 、こいつよ、あ、やばいやばい、どうしますよ。待って、あ、どうしよう、
ドライ。オッケー。うわー、保存に入れとけばよかった。店がある。店にないかね。あ、あった。400。まあ、背に歯は変えられないということで。オッケー。あ、焼きのおにぎりは焼きのおにぎりなんねや。あ、なんや。あれ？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 え？え、これどういうこと？あ、ドリームパスタ。わ、ドリームパスタ、あ、高っ。あと、刀いらないね。僕。あとは、なん、うん、まあ、ドラゴンソウ、復活欲しいけど、ないな。あ、昨日だ、あー、うーん、感電。結局、いやー、いやーって感じやな。まあ、行きますか。よいよ、見た。なに？じゃあ、よし。あれ、腐ったおにぎり、消えた？ちょっと、詳しい人後でちょっと教えてください。オッケー。あ、そういう感じか。あ、そういう戦い方しますか。目薬、よし。で、これで、じゃあ、ちょっと、入れちゃおうか。目薬を、保存じゃなくて、砂、ゴツゴツ入れるで、目薬入れて、お、これ、これ変化ってことやな。変と。ゲがない。変でいいや。変化でいいや。おお、なかなかちょっと、それっぽい人間、それっぽい戦い方をしてるんじゃないでしょうか。あ。って言った。途端にこれですよ。あ、ない。あ、そか、倒せるんや、今更やけど。よし。よし。あった。オッケー。あ、やばい。すげえ、グタグタ。オッケー、オッケー、オッケー。危ない！こいつはダメだ！やばいです！濡れたまぎ持ってない？あかん、悩んでしまう。
こうやって、いや、用途構えたじゃん、無理やな。オッケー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 。あ、力ということは、お、よし、やっぱりちょっと待ってください。こうしてもう相手にしてはいけない。もう下に行っちゃおう。よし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 、ドラゴンソー、おー、やった3割か。うわ、2体いる。ちょっと、よし、逃げよう。あ、やった、小さな港。あぶねえ、小さな港がつい、潮の匂いがするぞ。お、あ、ここから先は向こう岸まで渡らなきゃいけない。船じゃないの？え？あ、あ、ちゃうの？あそこから海のしか、下をくぐる地下道に繋がってて、向こう岸まで行けるんだ。はい。地図を見ると分かりやすいぜ。あ、そういう風に。はい。ここが地下道を通って、はい。地図が、ついにまだ道筋が書かれていないから見づらいが、向こう岸まで繋がっているんだ。まあ、頑張っていきましょう。さて、この人は、あ、日替わり商店。今日は武器、明日は巻物、来い。おう、でも、まあ、青銅のやつが、の鎧が、鎧じゃわ、刀があるから、まあ、用途考えてすごいんだね。よし。さあ、この人は。あ、いや、よっと、助かりました。あ、肉じゃないんだ。そういえば、なんか回復したいんですけど。あ。500!待って。いい。ストップ。あ、倉庫がある。倉庫があるってことは。おお。オッケー。いや、これはちょっと嬉しい。置いて、持ち物で、せっかくだから、雑草って、雑草っていつ手に入れたんだっけな。お、おに、あ、これ、おにぎりというか、おにぎりか。ちなみに、おにぎりとおむすびの違いって、丸か四角かっていう、っていう違いらしいですよ。あとはもういっか。幹の盾か。もうちょいいいやつが欲しいな。よし。で、これは。うわー、聞いて聞いた、モンスターハンター聞いた。あ、あー、水をつして、あー、そういうことに使うんや。あー、うん、あ、持ってました。はい。あ、まあ、言ってたね。ドスコイパワー。え？
へえ。あ、じゃあそのこれもったいないと思っててやってなかったけど、なんだ、あとはたまに部屋の中に柱が立っていることはあるんだけど、その柱を叩いて壊せるらしい。柱って忍者の人が変化したやつかね。あ、やべ、なんだか賑やかな。海賊ですかい。あ、ほんまや、ザ・海賊っていう。しかしこの島には宝がてんこ盛りだって話だ。もったいねえな。お、なんでも欲しがる、なんでも欲しがるやつ嫌いだ。赤シャチ海賊。これ即戦だ。これはどういうストーリーになるんだ。心得ておる。見つかった海バトを飛ばしてくれ。ああ、そういうことね。あ、どうも。あ、そう、ああ、怒られるで多分。女だから的な。ああ、そう、女も男もあるか。響き、赤シャチ海賊の若頭で、赤シャチ海賊筆頭即戦。あ、語り立ちでらしいですよ。おいらの名はコッパで、隣のが、あ、赤い戻しと申します。相棒だ。友は大切にしろ。風来人、そうですね、リアル友達がいないんで、小中高の友達と大学の友達やったら大学の友達の方が多いっていう。あ、はい、でも欲しい宝はただの一つ。合成展開のつぼ、あー、これもあれか、合成のつぼ的なやつか。合成展開のつぼ、あくまできっかけだが。ああ、さて、あ、そうです、あ、あったあった。じゃあ、今時間もいいところなんで今回はここまでにしたいなと思います。ちょっとせっかくなんで止まってから、はい、まあ、こんな感じです。僕の実況はこんな感じなんで、ゆるくやっていくんで、まあ、なんだろう、僕の成長を見るような動画にしていただければ助かります。はい、ということで今回はここまで。次は、次のダンジョンはなんか忘れましたが、はい、忘れましたが、まあ、次の動画でお会いしましょう。それでは、さよならー。